今回はアルバトロスさん2号店のお邪魔してます。アルバトロスさんってレギュラーが多いというか。そうです、90年代がメイン。90年代をメインに取り扱ってて、まあ、ほとんどがレギュラーのアイテムで、はい、ここもやっぱりカレッジセット多いですね。結構安いな。今の子からしたらこの90年代のスタジャンとか古着ってやっぱすごい新鮮ですもんね。めちゃくちゃかっこいいじゃないですか。アルバトロス2号店でおすすめしてるのが、はい、ロングコート。ああなるほど、安いですよ、1級とか。おすすめのアイテムのでもコーディネートを教えてもらいたくて、いや僕だったらこう合わせますってあるじゃないですか、はい、それをぜひ教えていただけると僕今から選ぶんでお願いします。じゃあ今店員さんにお願いしたんで、僕ちょっと若い子のコーディネートできるようにちょっとお願いしました。じゃあ僕もちょっと気になるものを見つけてちょっとそれを着たいと思うんですけど、何がいいですかね。待って、ウエスタンシャツとかもあるんだな。これ、個人的に好きなジャージアイテムなんで、ちょっとトップスは多分これにします。俺の方がダサかったらどうしよう。難しいな。やっぱキャップショルダーとか手に取れそうになっちゃうけど。おじいちゃんみたいな。取りづらい。もう向こうは結構決まってるっぽいっす。すごいっすね、さすがっすね。お店の商品を熟知してますね。こんな感じ。ちょっと俺階段のとこ見てきていいか。ちょっと階段見てきて。なかなか難しいな。ちょっと待ってね。大人に子供なんだな。もうできた。もうできてますね。できてますね。ちょっと待って。やべえ。あと5分です。あと5分。やべえ。スウェット着よう。あくまで好みになっちゃうんですけど、このネイビーのトレジャーにスウェット着てちょっと落ち着いたストリートっぽい大人なスタイリングにしようかなと思います。なるほど、ラフも好きだな。これウィゴ付きのパンツだね。デルタ M、 ちっちゃいな。本当はでかいサイズのスウェットパーカーがあればそれにフード出しして、サイズが小さいな。なんか裾のリブがキュッとなってるデザートが、OK です。わかりました。僕はこれです。説明したい。いろいろ説明したい。まず、僕がね、すごい悩んで選んだんですけど、大人というより、僕がスケーターファッションとかすごい好きで、まあ、スケボーもやってたんですけど、もうディッキーズ今日ワークパンツとバンズ履いてるんで、上はもうなんか無地のスウェットと、あとこのスイングトップ。結構スイングトップとか、取りづらって結構多かったんですけど、この身幅広くてショート丈のブルゾンってめちゃめちゃ合わせやすいというか、パーカーの上に着てもいいし、1枚で T シャツの上から着てもいいんですけど、結構ね、90年代の映画とかスケートものを見てると、こういう
無地のドリザージャケットとかにカーレッジスウェットのパーカー出してワークパンツ履いてパンツ履く、ちょっとコーディネートをおすすめするっていうより自分の本当に僕だったらこう着るなっていうスタイリングになるんですけど、結構無地物、まあなんかちょっとサイズ感合ってないんですけど、ちょっとちっちゃかったんですけど、まあ無地のスポーツスウェットにこれドリズラっていうのかな、これスイングトップ落ち着いたネイビーの色、これリーバイスの501と書いてもかっこいいかもしれないですけど、結構このスタイリングは僕が90年代が多い古着屋さんで選べるとしたらいつもこういう無地のショートブレゾン、あとキャップショルダージャケットってさっきもお店であったんですけど、キャップショルダージャケットとかに無地のジャケット、ショートブレゾンに無地のパーカー着てパンツ履くで、ちょっと足元はスニーカーでラフ、これならすごくかっこよくも見えるし、多分公園とかで子供と遊んだりする時も全然着ていけるアイテムですね。プリントしてもかっこいいんですけど、ちょっと下手にねちょっとこうプリントものとかここで合わせちゃうとちょっと子供っぽくなっちゃうかなと思ったんで、今回は無地スウェットで、スタイリングを作りました。結構このまま買って帰っても全然合う感じになりました。それだけ結構悩んで決めたアイテムになります。じゃあ店員さんにお願いしたスタイリングを僕はちょっと着たいと思います。ちょっとやっぱ30代なんで、あ、はい、無地でちょっとスケーターっぽい場所になっちゃったんですけど、あ、いや、めちゃくちゃかっこいいと思う。大丈夫ですか？なんかちゃんとこう大人の落ち着きがありつつ、なんか今っぽいそのブルゾンだったりを着られてるので、コメントが上手です。あ、いや、さすが販売ですね。めちゃくちゃかっこいいです。いいですよね、この下にリブがついてるとサイズがでかくても身幅が広くてもここでシバッと落ち着くんで、だから今のこう90年代のストリートのスタイルに合うから、これリバースとかね、カレッジスウェットも全然かっこいいと思うんです。スケートとかするときはショートブルゾンの方がいいですね。これそのまま着ていけそうです。さっきもおっしゃってたんですけど、やっぱ無地でテクノワークもいいなと思ってて、はい、なんか変に選ばず、はい、こうシンプルに無地で合わせるのが、はい、なんかかっこいい、はい、なんかスタイルなのかな。結構このドリズラとかいっぱいあったんですけど、結構いいですね、はい、合わせやすいですね。このショートブルゾン作りたいな。じゃあ店員さんに選んでもらったコーディネート着たいと思います。はい、選んだのがこちらです。これ、はい、ちょっとちょっと待って、1個クッション置きたいんですけど、はい、若者向けでやっぱうちらしいって言われたので、うん、かなり挑戦的な、うん、なんか万人におすすめではなくて、はい、まあ、うちのおすすめっていうテイストでちょっとやらせていただきます。はい、いや、めちゃめちゃかっこいいですね、これ。そう、これリーバイスですか？あ、505。505。レギュラーなんですけど、はい、これ色、多分これ色ももともとレギュラーでも色いいですね。これアメリカ製ですか？メキシコか。でもレギュラーにしてはこれ多分すごいいい色落ちですよね。ヒゲがしっかり、はい、これすげえな、履いたことないっすわ。この上にね、ベロワスかね、これフリースかな、フリースっぽいですね。フリースのね、ジャージ合わせるのもちょっと一応、ピエールカルダンのちょっとジャージ OK です。ちょっと大丈夫ですか、これ。いや、めちゃめちゃかっこいいです。ちょっと着てみます。似合ってますか？いや、俺も初めてさ、この感じでも、このトップスが上品なんで結構かっこいいですけど、このジャージかっこいいっす。これも今週は入荷で入ってきた。あ、そうなんですか。多分これ動画再ねできる頃には売れてそうです。今日なくなっちゃったんです。なるほど。なんかすげえベルボトム履いてるみたいな。でもリバイスの古着が好きなんで、この感じだと全然大丈夫です。あ、これかっこいいな。やっぱこれは上まで上げて着るのがかっこいいですかね。めっちゃ偉いんですね。いい感じですか？ニューエフジェです。これが店員さんに選んでもらった新しいスタイル。古着にしかないこの一点物の感じがいいですね。似合ってるか似合ってないかは別として、このパンツすごくかっこいいです。あとこのジャージ、フリースなんですかね。ベロワじゃなくてフリースですね。こういうジャージもね、本当あのカーゴパンツとかリーバイスに合わせると着たらかっこいいと思います。合わせ方によっては多分大人っぽく合わせられるし、多分今の古着屋さんの解釈で合わせるスタイリングはこんな感じ。そして似合ってるか似合ってないかは別として、いいアイテムです。アルバトロスセカンド、行ってきました。まあ、90年代の古着は非常に多かったんですけど、まあ、普段しないコーディネートを、まあ、店員さんに教えてもらって、ね、それを着て
なんか新鮮な気分を味わうことができました。なんですけどまた30代40代が着れるスタイリングとかも随時配信していきますので、ぜひよろしくお願いします。すごい場所に来てます。原宿フラッグシップストアになります。僕が一番ここのコーナーがすごくおすすめ、何がこうヴィンテージにはいいっていうところを魅力を伝えようかなと思ったんですけど、やっぱ色落ちなんですよ。この色落ちとかこの耳のあたりがもう、はい、これ見てるだけでね、お酒を飲めるという、こういうねペンキとか自分で飛ばせないじゃないですか、はいはいはい、こういうオイルの汚れとか、多分当時の人がなんかペンキついた手でこう膝とか普通に擦ってたんじゃないかなっていう、なんかそのだからヴィンテージジーンズっていうところはやっぱり中でもリーバイス、はい、ヴィンテージジーンズっていうのが一番僕の中であのおすすめだし、やっぱ今すごく皆さんヴィンテージジーンズ探されてると思いますし、はい、こういう企画をやってほしい、こんなコーデが知りたい、ファッションに関する質問やご要望がございましたらぜひコメント欄までお願いします。チャンネル登録高評価もぜひよろしくお願いいたします。インスタグラムとの連動企画も随時行っていきますので概要欄からチェックしてみてください。